はい、黄金世代のことでございます。今日なんですけども、初見でクリアできるかな。あの即属性の、ナポレオンなくてもクリアできるか、潜在覚醒ステージですね、やってみたいなと思います。使うのはスーパーサブナポレオンで、バフはとりあえず26まで盛りますと。で、まあ外からですね、行って、どうだ、僕が相手だ。スタミナが使用量がちょっと多いのか。あ、この人動かせない。サイドから突破していく分には大丈夫じゃないかなと思ってるんですけど、1ですもんね。デバフの方が有効なのかな。サイドから3点取らなきゃいけないということで、とりあえずこのギリギリまでえぐって全力を貯めつつ攻めていきたいなと。とりあえずこのデコボコじゃないところですね。新仕様になったので若干やりやすいのかな。まあドリブルでえぐろう、とりあえずね。うお、いい度胸だ。ヒゲジここだ。1で取られるんだ。せっかく上げたのに。取った、よし。ここで攻撃の流れを、一発で行きたいっすね。ある程度ためだから翼に切り替えます。でこれでフライングドライブパス。ステサは結構ありますね。なんでこれワンチャン抜けんじゃないのかな。うん、思ったよりも全力がたまらないな。はい、でこれで入るか。9000なんだ。これライザーキャノンでぶち抜けるのかな。あ、でもここから 7% 上がりますからね、力属性に対して。全力じゃないと抜けないか。ゼロ回でも1でしょ。よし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 、いけますね。いけそうですね。こんな感じ。とりあえず持ってスーパーサブナポでいけば、いける、いけそう。フリートップの方が良さそうな感じはしますね。じゃあ後半も、後半に1点取れるかな。ここは自分で行く。ボルコンで1点取ってして、さっき君、早いパス回しで勝負だ。よし、分かった、翼君。ゴリ押してみようか。これめんどくさいっすね、これね。ここは自分で行く。僕が相手だ。一応やってやるか。よし、行けたんじゃないか。行くぞ、大空を自由に羽ばたけ。ヒゲオヤジもタック。よし、ブロックきた。ヒゲオヤジじゃなかった。で2点目欲しいな。行くぞ。で即属性キラーじゃないや、力属性キラーだから、その右手あと1点。俺が繋ぎ落としてやる。まあなるべく0クイズ1なんでね、盛れば。あー、弾かれた。飛ばしをうまく使いながら、さあレイジです。あ、デコボコでデバフかけていくのいいかもしれないな。そっちの方がいいかもね。デコボコで、デコボコ中学生多いから中学生でデバフかけまくっていった方がいいかもしれない。遠慮なく行くぞ。こっちの方が速そう。さっき君、速いパス回しで勝負だ。よし、分かった、翼君。はっ、おー、はっ、はっ、そう、遠慮なく行くぞ。一応やってやるか。なんかこういうことをやるより全然デバフでゴリゴリゴリってやってった方が 5% 落ちるだけでほぼ一緒だもんね。行くぞ。デバフモリモリの方がいいかもしれないですね。その右手、これで入んなかったら繋ぎ落としてやる。食らいやがれ。結構自由にやれるし、
入った。あと1点。よし、いけるかな。で多分打ってけばいけるんじゃないか。集中していこう。ここで勝負を決めるんだ。こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。どうでしょう。やっぱりサッカーは一応形は作っても決められなければ。勝負だ。俺の前をギリギリかな。ブロック、そうだよね。こうしてコンピューターのこの辺だとブロックを選択する。嬉しくてたまらないんだ。やっぱりサッカーは楽しいな。何？え、パスして切り抜けてみせるぞ。一応やってやるか。浮き玉持っては楽かもしれないですね。たまに弾いたりするからね、余計なことして。あーでもこれでポストに当たらなければ OK かな。これでどうでしょう。俺が砕き落としてやる。銀。さあこのまま入れば終わり。よし、クリアできましたね。大丈夫でした。ちょっとモブキャラがこのナポレオンがない時ですよね、基本は。ここが問題か。まあ、ただ26まで盛ると9000で抜けるというのが分かったので、逆に26下げるでもいいのかなっていう気もするんですけど、どうでしょう。ある程度盛りながら 10% くらい下げるっていうところでもいいのかもしれないですね。ちょっとデバフでも検証してみましょう。はい、というわけで、こんな形で盛って、まあ、スパサブのナポがいればいけるんではないかなと思ったんですが、クリア3ついけたかな。はい、3つゲットできましたね。こんな感じで、まあ、あのそのうちポロッと出た時に使い、役に立つかなと思います。さっきのステージなんですけど、よく考えたらあのあれなんですねあれなんですねよく考えたらチムスキ関係ないから、チムスキを無視してやってった方がいいかもしれない。6、8の13、18、23、25、30いかなかった。28？ デバフ28どう？デバフ28だから、さっきとステを比べてみてもらえると。で、絆が11、そこそこだからどうかな。さあ行ってみよう。さあ見ていきましょう。これでクリアできたらいいね。まあ翼くんもデコボコ強いので、まあデコボコできるから。そうだ、負けない。やり、うわ、すっげー減ってる全然1万台になった。これはやりやすいな。食らってるけど見てください、このデバフいきなりクリアがそれ以前の問題が起こったけど、確かにここを通れると思う。すごい食らわしてる。いいね、いいっすね。で、なおかつデコボコもいけるんで、勝負だ。よし来い。あ、封印もできますね。あー、ステがもう全然逆転してる。こういうやり方もありますね。必ずかわす。ただこれ4バックなので、相手をかわすっていうのがブルーの、なんブルーのもここまで抑えれましたね。結構いいかなと思います。必ずかわす。チームスキル関係ないので、あとフォーメ効果ないから好きなだけデバフれるんで、その辺もいいかもしれないです。ちょっと遊んでやる。ダメですから一回飛ばして、あと入るかですね。シュート、いいのかい。俺をこんなに自由にさせて。なるほど、こういうやり方もいいですね、うん、逆に盛るよりも抜く方が強襲系はもしかしたら楽なのかもしれないですね。
くぞ。うわすげえ、7900とかしかないでも入るかな。あーマッチしちゃった。行くぞ、僕が相手だ。タカラバエルびっくりする。その右手、その右手、その右手って誰向け。怖っ、これ入んないかな。こんだけ下げてんでも入んないかな。あ入る入る入りますね。あポストひどいそんな、だって全力たまらないもんねこれ。さあどうかな。俺が砕き落としてやる。これでどうですか、デバフをとりあえず効かせまくるという。あいけますね全然。うん、あの子がなくてもいける。これ結構みんなクリアできてんじゃないかな普通に。適正外ポジションもいけるんで、もっとバフ盛れる人は盛ってやってってもいいんじゃないかな。これ厳しいかな。ここで守るんだ。あースーツ強いですね。ミカエルとかをケア、やっぱあの色付きのキャラクターは、色付きっていうかキャラクターなんかでさケアしないと取られちゃいますね。お、弾ける、マイボール、あチャンス。そっか、普通にワンツードンができれば理想ですね。ワンツードンできるようになってるから、ここで決めたい。サッカーは一人じゃない、抜ける、よし、ブロックしてた。これで全力残ってれば理想なんですけど、あー切れちゃった。取って打ちたい、ささっと打てるか。あーくそ、俺の前を通れると思うなよ。ドリブルして2発、あでも300、400だから打たないと。100、400、447、あーシュート分足りない、足りないのか、飛ばせないよねきっと。その右手、助けるかな、飛ばしたらラッキーですけど、もう無理ですよね。勝負だ。俺の前を通れると思うなよ。よし、ここを通す。行け、ドライブパス。超えた。遠いんだよな。これでどうでしょう。俺が砕き落としてやる。あ、なんで銀。よしよし、飛びますね。大丈夫。あと1点。ただ時間がない。気付け、あ、スタミナもいっぱいある。そしてステサ。このステーサー、ここからはもうブロック、よっぽどじゃない限りブロックの選択率高いんで、ドリブルで一気に敵を引き寄せていきます。あとは確実にピョンして寄せて、あーまた変なのがいるよ。一回二人いけるかな。二人いけなくてもどっちか固まれば。一人だけか。あ、ただ二人いける。これでこの辺、これで二人うまくいければ。何よすごい。あ、ただかぶってますよね。奇跡を信じるしかない系。何それ、集中していこう。かぶってなかったけど全力つけた。虹が金でも飛べばいいんだよ。よし飛んだ。あークリアできた、よかった。はい、デバフゴリゴリでもいけましたね。はい、
なので新キャラで押さなくてもいけるというところで、うん、まあこのキャラクターがいない場合どうすればいいんだろうね。多分速属性のナポレオンでこれくらいを持っていれば多分大丈夫だとは思うのですが、さすがに速属性ナポなくて来れないってなるとどうなんでしょうね。ちょっと厳しいのかな。この子しか持ってないわ。カジバっていう、ただカジバと読みがち。欧州が全力全開。あと初期ナポ、初期 PA、 初期あの最初の方 のこういう PA でナポレオンいたと思うので、そっちでも、すいません、ちょっと欧州のキャラクター持ち不足なんですけど、これくらい、はい、28デバフとかでも全然やれましたね。はい、というわけで2パターンやってみました。もし参考になればよろしく、いいねボタン、なんだっけ、トーマさんが言うやつなんだっけ、チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。ちょっと真似してみました。というわけで、いつもご視聴ありがとうございます。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた。